2015年5月15日ヘアカタログ動画シリーズ、今回のスタイルはロブスタイル、ロングとボブの中間ぐらい、ちょうど肩に当たるかなぐらいのところですね。このスタイルは結んだりもできるし、内巻き、ブローしてあげると内巻きにも入るスタイルなので、最近海外でもトレンドとして取り上げられているスタイル、ロブですね。で、実際に細かく解説しながら切っていくので、ぜひご自宅で子供の髪とか切ってあげてる人などがいたら、よかったら試してみてください。はい、まずは左右この耳の後ろで髪の毛を分けて、ここを留めておきます。そしたら次に後ろを真ん中で分けて、ここで生え際から指2本分ぐらいですね、指2本分ぐらいを横にして留めます。こっち側も、はい。で、この状態になったら、なんかこういう櫛、コームを使って、まあ、しっかりと下に溶かして、ここで指で挟みます。で、指でこのように挟んだら、ここの右手の、まあ、人差し指、中指、どっちでもいいんですけど、これでこう押さえて、そのまま下に、で、ロブ、だいたいまあこれぐらい、この先ですね、今回はここで切っていくんですけど、まあ、好きな長さにこれで調節してもらって、ここで何でも、ハサミは何でもいいです。こういう感じのハサミでも、普通の100均のハサミでも、まあ、できたら切れるハサミがいいです。で、これでまっすぐ合わせたら、このまままっすぐ切ります。で、そのまま左右同じように溶かして、このまっすぐに合わせて全部真下に下ろして切っていきます。で、次にまた指2本分ここを取り直します。はい、で、このようにまたまっすぐ取ったら、ここも真下に向かって下ろして切るんですけど、この横、ここはここからのまっすぐではなくて、後ろ、ここに全部下ろして切っていきます。で、緩やかな前下がりになるので、今回はこんな感じで、こう少し頭の丸みに合わせるんじゃなくて、真下にそのまんま下ろすことで、ここがちょっと引っ張られてるので、ちょっと長くなります。はい、今がこの後ろ、こういう風にまっすぐ切ってるので、ここがちょっと長くなってて、少しだけ前下がりのラインになってます。で、また次もここ指2本分ぐらい取ります。で、今度取っていくんですけど、この耳のここの付け根、ここから少し前下がりを分かりやすいように、このようにこういう感じで、今度はこう取るんじゃなくて、こういうふうに斜めに取ります。はい、こういう感じで斜めに取ったら、今度
はこのように斜めに入れて、そのまま下に下ろして、このままここで合わせてこうやって切ります。ここで下の切ってる前切ったやつを見ながら、こう慌てずに切っていくといいと思います。はい、でそのまま上の方まで指2本分ずつ上がっていき、このようにちょっと斜めに取って切っていきます。はい、今度はサイドに入っていくんですけど、サイドも同じように指2本分ぐらい取るんですけど、同じようにちょっとだけこう斜めに、で少しここをオーバーラップちょっと取ってあげます。でそのまんまこの角度でよく耳のここちゃんと起こしながら、起こしながら下ろして、そのままのこの前下がりの角度で切り進みます。でこれを上まで、はい、上もしっかりとこうまっすぐじゃなくてちょっとこう斜めに入れながら下まで下ろしていき、そのままの角度、この角度と同じように指で挟んで、ここで押さえてしっかりとずれないように、でここで合わせて切っていきます。顔周りも同じように、はい、ここまででこういう感じです。前下がりのロブのラインはこんな感じで切るんですけど、次にこれを内巻きに入りやすいように少し内側の髪の毛を短く切っていきます。これはちょっと難しいかなと思うので、もしわからないなと思ったらこれはしなくてもいいです。内巻きにするために少し内側が短いと表面がこうくるっと返りやすくなってくれるので、それをするためにこれ真ん中で分けたら、このように頭にしっかりとくっつけた状態でこういうふうに丸くで溶かします。で表面の髪の毛、これが上の髪の毛なんですけど、この中の髪の毛を切っていくので、ぐるっと回し回転させて、ここはそのまま切らないようにして内側を切っていきます。表面でこう下ろしていくと、ここを切ってあげると内側が短くなります。
もう一回いきます。で前の方に向かって押し出してあげる。でそしてここが表面の髪の毛で、ここ内側の髪の毛を切ってあげると、こうした時に内の髪の毛よりも上が長い状態で、くるんと内巻きに入りやすくなってきます。今回の切り方ではそんなに出てこないと思うんですけど、逆側からも同じようにこうやって、くるんと回してあげて、これが表面の髪の毛ですね。くるんと回しながら、ここをちょっと切ってあげます。ここはそんなに出てこないです。今ので内側の短い髪の毛で、表面で内側が短くなっているので、こうやって曲がりやすく内巻きになりやすくなってます。これは実際に習いもあると思うので、もし素人さんとかで実際やってみたところでよくわからない場合は、無理にしなくてもいいかなと思います。で前も同じように内にくるんとして、少しだけ内の髪の毛を切ってあげる。でこれで内巻きに入りやすいロブが切れました。はい、もう一度ちょっとまとめをしながら、チェックカット、最終的な長さ合わせをしていきたいと思います。指を2本分ずつぐらい取っていき、まずこの耳のここまではまっすぐ下ろします。で後ろからそのまんま頭の丸みに合わせるんじゃなくて、真後ろにこうやって引いて、ここで押さえて切る。そのままこうやって切る。でここからは前下がりのラインで指2本分ずつぐらい上がっていきます。でそのまんま前下がりのコーム、この形に合わせたまま下に下ろして、そのまんまこのコームのこの角度と同じように指を挟んで、で切ります。でこれで上までしっかりと頭頂部からまっすぐじゃなくてこのように斜めに下ろしていき、そのままの角度で切る。で横も同じように2本分ずつぐらい、ここの耳があるのでここをよく起こしてあげて、前下がりにちょっとここまでじゃなくてオーバーラップさせたところから合わせて切っていきます。この時こう上げたり下げたりしないで、そのまま自然な位置で
下ろしたところで切ります。で、内巻きにしやすいようにこうやって頭にくっつけた状態で溶かして、表面の髪の毛を切らないように、で、ここを落としてあげる。で、反対側からも顔はそんなに出てこないんですけど、で、これで内巻きに入りやすくなってきます。はい、前も同じようにくるんと、で、最後にちょっと前の方で左右の長さを合わせるために、で、まっすぐ下ろしたところで確認して、こう出てくるところがあったら少し切ってあげます。で、横の長さも、で、耳もみあげのところで左右取って、ここでチェックして同じかどうかを測ります。で、こういうふうに後ろに全部バックコーミングして、下出てくるのがあったらそれも切っておいてください。はい、仕上がりがこういう感じです。もう乾かすだけで内巻きに入りやすいロブスタイルの出来上がりです。はい、ヘアカタログ動画シリーズではこのような感じで細かく切り方を解説していき、美容師さんじゃない方に実際にチャレンジしてもらうために動画を作っています。この間テレビで見たんですけど、まあ、世界中には、まあ、日本でもなんですけど、美容室がないところっていうのが、で、実際に美容室がないところではもちろん知識のない人が髪を切ってるわけで、まあ、そういう方のために簡単な切り方を選んで、このヘアカタログ動画シリーズではたくさんのスタイルを公開していきたいと思います。ちょっと今回は動画が長くなったんですけど、次回からはもうちょっと短く作っていきたいと思います。もしこの動画が良かったらシェアの方もよろしくお願いします。今回は以上でした。